はしごから降りるには移動ボタンの左を押して、ドラム缶向こう、誰かいる、このワイヤーを使って渡れそうね。しゃがむボタンで足を上げられる。こんな夜更けに一人で、この街はもう安全じゃないのよ。マドモアゼル・カービエル、さっきまでフォン・クロイの部屋にいたんです。彼は元気？フォン・クロイは死んだ。死んだ？何か聞きたい？なぜ死んだの？何が起きたの？詳しくは知らないけど、今日彼の部屋に会いに行ったら何かに怯えていたみたい。彼から連絡があったの？そうです。予想もしてなかったけど、エジプトの一件以来彼はずっと何かに怯えていた。一月ぐらい前にある仕事を引き受けてからおかしくなったの。影に飛びついたりとか。彼、私にあるものを預けたの。依頼主は誰なの？エッグハートという人物よ。彼にオブスキラの絵画について調べさせてたわ。それで彼は、ルーブルにいる私に連絡してきたの。彼に協力してあげたの？少しだけよ。明らかに怯えて様子がおかしかったから。それはどうしたかしら？狙われているって言ってたわ。それは無理もないかも。ニュースによるとモンストラムがパリを荒らし回ってるそうだから。彼からあるものを預かったの。自分の身に何かあったらあなたに渡してくれって。どんなもの？フォン・クロイのノートよ。ノートを預けるほどか。相当ヤバかったみたいね。それよりも一体何があったの？銃声が聞こえた。覚えてるのはそれだけよ。銃声ですって？彼は撃たれたの？あなたが殺したの？覚えてないわ。ぼんやりとしか。ミス・クロフト、あなた警察に自首した方がいいわ。マドモアゼル、私フォン・クロイの友達だったのよ。一度は。殺してなんかいない。そこまで言うなら。ノートはどこに？あるわ。今のところは無事。じゃあそれを渡して、今すぐ。誰かが彼を殺した。そしてあなたは何も覚えていない。おそらく警察はあなたを疑うわ。私は絶対殺してない。もう行った方がいいわ。ノートは？
ここはの向こうの部屋の人だけど何があったの？アルナウドのことか。それがどうかしたか。別に、それよりも聞きたいことがあるの。俺には関係ねえ。他へ行きな。エクハートって人知ってる？誰だそれ。そう、じゃあこの間友達のバーナーフォンクロイを助けたのは覚えている？いちいち名前を覚えてるわけねえだろ。そいつは何を欲しがってたんだ？ルーブルの地図と情報よ。ああ、思い出したぞ。一月ぐらい前だ。 日本人観光客たちにモナリザを見せたいと言ってたやつがいたな。ふざけないで、彼が昨日殺されて私がその容疑者にされてるの。さっきモンストラムの殺人がどうとかいうニュースを聞いたんだが、あんた何か知ってるか？何も、それがどうしたの？ちょっとモンストラムに興味があってな。それよりも彼のことを教えて。いいだろう。あの大学教授はルーブルに保管されている考古学品を手に入れたがってたから、仲介者を教えてやった。 これで満足か？ありがとう。あと防弾チョッキとかプラスティック爆弾とか欲しいんだけど、最近のパリは物騒だって言うでしょ。そうかい。あんたなら自分の面倒ぐらい見られるだろう。どう？持ってる？持ってるやつを知ってる。ダニエル・レンという男が質屋をやってる。俺を通せば必要なもんを調達してくれるはずだ。どうすればいいの？取引だよ。あるものをやつに渡さなきゃいかん。パスポートだ。それをお前が届ける。 パスポートを届けたいなら手下にやらせれば。いいのが一人もいない。さっき寝ていた彼はどうしたの？あの人も代わりにいろいろ届けてたの？かわいそうなやつだ。4度も襲われ、その度に生き残った結果ああなっちまった。襲われた？誰に？興味深い質問だ。確かなことはまだわからない。
多分モンストラムね。今調べているところさ。気をつけろよ。武器がいる。あなたフォンクロイに売ったんでしょ。それと同じのをちょうだい。あの時はな、できるだけ多くの武器を持ってった方がいい。詳しいことはリンに聞け。でどうする。ええ、やるわ。フォンクロイ。しまった。カバルの同志。この排水管は登れそうよ。Thank you.
上に捕まらせ。ジャンプで飛び越せるわ。上に捕まれそうね。石油の匂い、気をつけましょう。多分この辺り。水に飛び込んで、急いで。少なくともここは綺麗みたい。ジャンプリ。
Hey. Hé, hey, vous, plus un geste! On ne bouge plus!
On ne bouge plus. On ne bouge plus. Противник спозорован. Газ-маск. Противник уникал. Дай-жом-ка.
全くいい天気だわ。あの鍵。ねえ、コードを教える気になった？ああ、また君にチャンスをあげようと思ってね。でも代わりにネタが欲しいんだ。パリの事件のこととかね。取引成立。このパスコードがあれば倉庫のエリアに入れるだろう。ローレベルだけど少なくとも建物の中には入れるよ。その先は何とかする。これ試してみた？僕が？まさか。働いてる奴らは行方不明になるし、あまり関わりたくないよ。中で何が？神のみぞ知るさ。是が非でも突き止めたいところだけど、僕には怖すぎて無理。もし何か発見したら僕に真っ先に教えてくれよ。ね？もちろんよ。さあ行きましょう。近くまで送るよ。
上に。Michelcito.動かないで、できれば息もしちゃダメよ。誰かは知らんが、お前は死ぬ。ストラホフに侵入し、生きていた者はおらん。いいから質問に答えなさい。いい？まず一つ目、あなたは誰？二つ目、あなたたちはここで何をしてるの？カバルが何なのか本当に知らんのか。この世界における新しい秩序をもたらす存在だ。聞いたことないわ。無知な人間め。カバルだ。もっとも、我々は不死身の体を手に入れ、そして世界を支配する。その時お前は死ぬのだ、侵入者め。不死身ですって？感動的ね。どうすれば不死身になれるの？マスターエッグハートはネフィリム族を再び繁栄させようとしている。それが成功を収めた暁に我々を不死身にしてくれる。素敵ね。私も不死身にして。無知なお前には何も見えていない。ここストラホフにはトルコから送られてきた最後のエレメントがあるのだ。エレメントって？ただ一人残った本物のネフィリム、キュービキュラムネフィリム、つまりスリーパーだ。そうとも、絶滅した種族の最後の一人がここにいる。ネフィリムは架空のものよ。おい、いいか無知な女。この貴重なサンプルから抽出されたバイタルエッセンスを使い、マスターエッグハートは次世代のネフィリムを作り出すことができる。ボアズのプロトネフィリムみたいに凶暴で忌まわしい奴はもういらん。愚かなボアズは罰を受けるべきなのだ。ええ、忌まわしい奴らが野放しになってるのはとても都合が悪いことね。お前は自分が侮辱しているものの恐ろしさを知らん。
パワーが強くなった。これで。この先を見てみるか。
Thank you.
ジャンプ力が上がった。